足しか映ってないけど。あれ買ってきたこれ。そう、自分で聞いたら、今日は細木先輩と同じ、この焚き火ストーブを二次燃焼の、あれを初火入れして。多分一中ね。一中でね。フェイノックスは今どれぐらい1万2000円ぐらい。このタイプは。このタイプは1万2000円倍なのかね。ね、そんなもんや。これがね、1万6000円。2万1000円。あら？これが1万、定位込みで7万。のタイプで2万円。定位は、それが。物によったらね。高いより絵は低い方が渋い兄貴に見せとくわ。兄貴昨日ちょっとあって、まあ別の用事で言って行くももう我慢できんだと。もう我慢できん。やっとね、道具が揃ってきたって気がついた。うちのメンバー待ってますんで行きましょう。夏になるか秋になるかわからんけど、ぜひとも俺ここは呼びたいね。いっぺんおうちょかないかな。俺は別にあげたりそういうので個人的に取りたいだけ。今から着火。あれ買うんですか。ナイフ。ガソリン具はあるのでナイフがないんですよ。ああ、なんちゃらナイフ買うって言うんだよ。そう、だから今日はもうすぐ。ビールの。だから無理で。こんな発注機ねえって帰ろうかな。違う。試し割り。ああ、試し割り。ちょっと簡単にいった。わからん。それで通話できない。けど、見よう見まねでやってこれや。ここにおるかなって見えたけど、車がない。少ないですよ。あれと思って、またやったろうか思って。人工公園でも広い木よね。向こうからね、今日は。それからあっち行ったりこっち行ったりうろうろしよった。あ、往復しました。あっちの上。ゼロから最近始めたばっかりなんで、もう。クーラーも。一から揃えて、ちょっとお金かかったな。このクーラーも高いじゃない。いや、高くない、これ。ね。高くないの、これ。これ。キャブテン作のパチョンみたいなやつ。2500円ぐらい。ただ3000円か。1900円。こんなやつか。あれと25じゃないんじゃ。そう、14。14やろ、上手や。そういう色と、あとまあ、もうちょっとほら、どういったやろ。ベージュがかったような色と、のやつでね、イエティっていうやつがあるわけど。ああ、イエティがいったんですね。それは、もうそれぐらいのやつ買う言っても3万、4万。けど、あれ、もう全然氷溶けんだよ。らしいですね。すっごいだよ。イエティは、なんかユートが買ってたな。イエティこっちはそう、イタリアのコブの中野くんが、あれ、なんだっけ、タンブラーか。あ、イエティのこっちょった。一定の影響されて。高いのに。8000、9000。
しい。僕はエコな人間じゃないけど自分の遊び場を守るとそうそういう誰かにことです。教えてもらいました。そういうことでございます。僕はエコじゃないで、エコ人間ないで。